れなんだっけ？レッドゼブラ。レッドゼブラ。うん、皮が硬いんだよね。剥いてください。剥いて。いっぱいできたね。待って、めっちゃいっぱいだ。それ、これ別に移すよ。あ、ざる持ってこようか。うん。ちょっと青いけど、もう取っちゃったこれ。うん、そのくらいでいいよね。追熟させてさ、真っ赤になるまで待ってるとまた割れちゃったりするから。おー、いっぱい。水蓮鉢。おお、雰囲気あるね。安くなってた。3980円が3480円。おお、買い時だ。いいね。青でいい感じ。お引っ越しだね。メダカのお引っ越し。かわいい。クラゲみたい。これさ、買ってきたやつさ、うん、多分温度が高いのか、この子たち茶色くなってる。うん。あんまり元気じゃないかも。ほら、ちょっと壊れちゃって。うん。かわいい水草。かわいいね。多分もう15度とか。ああ、温度が多分明日とか。明日の方がいいのか。じゃあ明日までちょっと待ちよ青緑が。う。ねえ、藻がすごい生えてるからね。でもそれもそれでいい感じな気もするのかね。洗って入れた方がいいのか。藻が多すぎる。青緑は冬に増えるらしいんだよね。あ、そうなんだ。ちょっと微生物入れとく。青緑入ってる。はい。明日かな、引っ越し。じゃあ明日まで。あと。これ水槽に入ってたやつだね。これは中に入れといたら、青緑の紋章になって。すごいね。縛りついてるね。
そうだ。ちょうどいいんじゃない？安定感ある？うん。ね、やってみて。うん。おお、すごい揺れない。ね、意外と。おお、意外と安定してる。おお、いいね。ここで休憩、本読んでもいいしね。う
涼しいから夏いいね。ここで切ると。うん。暗い。暗いね。今日一日雨だね。